ではさら今回は悪用厳禁な心理学を見ていきたいと思います。前1段と2段やったので、まだ見てない人はそちらも見てみてください。今回は生活で使える心理学を紹介していきたいと思います。まず1つ目、バックトラッキング。さてこのバックトラッキングというものどういう意味なのでしょうか。まあオウム返しみたいな感じですね。例えば相手が言った発言をそのまま返すことで安心感が相手に生まれるので信頼度アップしますよ。例えば昨日大変だったんだって言ったら、あ昨日大変だったんだねみたいな、何々が難しくてさとか言ったら、あ確かに難しいよねみたいな、そういう風に共感するんですね。そうすると安心感が出るんですけれども、ちょっと悪い例がありますね。これです。部長ってさ本当に意外なんだよ。昨日と今日でさ言ってことコロッと変わるからね。そうなんですよね、うん、部長本当にいい加減なんですよ。困っちゃうよ、本当に困っちゃいますよね。でもね部長は部長でいいとこはあるんだわ。そうなんですよ、部長は部長でいいとこあるんですよ、うん、この前もさ渋谷で待ち合わせたんだけどさ、渋谷待ち合わせって言ったら渋谷ですよね。お前さ適当に喋ってね。そうなんですよ、俺ね今適当に喋ってんすよ。もう帰ってください。カチッサー効果、これはあんまり聞いたことないんじゃないですかね。なんだと思います、このカチッサー効果って。これはですね、カチッサー効果なんですね。同じこと言ってるだけじゃねえか。あのテープレコーダーの再生ボタンを押すとカチッってなりますよね、あの昔のやつ。その後サーっていう音が流れます。それがカチッサー効果です。どういうものなんだよ。これはですね、まあ、カチッって言った時の音が要求で、その後のサーっていう音が理由を添えるっていう意味ですね。なのでなんか要求をするときには理由を添えるだけで承諾率が上がるんですね。あの心理学者のエレン・ラガーっていう人の実験によると、例えば先にコピー取らせていただけますかっていう要求だといいよっていうのが 60% なのに対して、急いでるので先にコピーを取らせていただけますかっていうと 94% まで上がるらしいんですね。ちょっとつけるだけだよ。この急いでるので先にコピーを取らせていただけますかだと、先にコピーを取らせていただけますかが勝ちで、さあが急いでいるので、ちょっと足しただけでも全然違うよね。なので皆さん要求があるときは、なんでそれを要求するのか理由を添えてから喋るようにしましょう。そうすると許してもらえる確率が上がりますよ。お前さ適当に喋ってね。そうなんですよ、俺ね今適当に喋ってんすよ。もういいよお前。そうなんですよ、俺なんかねもういいんですよ。なんだお前。そうでしょ、俺もねずっとなんだお前って思ってたんですよ。それは思ってないです、ありがとうございます。分析麻痺症候群。さてこれは文字の通りなんですけれども、分析が麻痺しちゃう症候群なんですね。うん、そのまま。これは例えばその商品に5種類の色があって、そこから選びなさいっていうやつと、10種類のうちの色から選びなさいというものでは、5個の方がすぐ決まるという心理ですね。選択肢が多すぎると逆に混乱してしまう効果のことです。なので皆さんもどこ行きたいとか、遊園地とかプールとか山とか水泳とか、そういう旅行とか決めるとき、いっぱい選択肢出さない方がいいですよ。この分析麻痺症候群っていうのが起きて相手は困ってしまいます。まあ物にもよりますが、大体は 2,3 個ぐらいの選択肢でお客さんや相手に出してください。多すぎるといろいろ選べて良さそうに見えますが、この分析麻痺症候群ができてしまうのであんまり良くありません。相手も疲れてしまいます。じゃんけんするときも3つぐらいで抑えたいですね。両面提示の法則、これ結構私も使ってるかもしれませんね。まあこの両面提示の法則というものは、例えばやってほしいことのサービスや商品、これのメリットだけを上げるんじゃなくてデメリットも上げるということで逆に買ってもらいやすくなるんですね。まあ商品だったら、皆さんもこれやってほしいものがあったら、これこうなるからいいよ、でもちょっとこういうところがあるけどまあいいでしょうみたいな、あからさまにこの商品はめちゃくちゃ安全です、高性能ですとか、なんかメリットだけ上げられてもちょっと怪しいですよね。そこにしかし重たいので気をつけてくださいみたいなデメリットも入れてくれると、なんかあ買いやすいなって感じしますよね。これ皆さんの生活も同じですよ。いいことばかり言ってても意味ないです。ちゃんと悪い面も言うことによって要望が叶うんですね。皆さんもちゃんとデメリットも教えてあげてください。アンダードッグ効果、皆さんこれ聞いたことある人いるんじゃないでしょうか。
このアンダードック効果というものは日本語で負け犬効果っても言われているんですね。まあ、例えば選挙とか行われる時にこの政党は劣勢だとかマスコミが言うと国民は同情して票を入れて結局勝ってしまうっていう現象ですね。人間は困ってる人を見ると助けたくなる心理を持ってるんです。それを利用してアンダードック効果が発動しています。まあ負け犬っていうことで弱い人を見ると助けたくなってしまうんですね。皆さんの生活で使われてるものとしては CM ですね。例えばサラリーマンが頑張ってる姿やお母さんが一生懸命仕事や家事をやってる姿を CM で見るとうわ頑張ってるなっていうそのアンダードック効果が発動してその商品やサービスを買ってしまうらしいんですね。ということは皆さんも使いますよこれ。強がらないっていうことがこのアンダードック効果を発動しますよ。よくダメ男についてっちゃうみたいなそういう話もありますけれども、それはアンダードック効果です。あえて弱そうな感じを見せるとその助けたくなるっていう心理を発動させていろんなことが起きるんですね。なので皆さん強がっちゃいけません。負け犬効果をちゃんと発動させていきましょう。ということで今回のまとめはアンダードック効果、ちょっと劣勢や大変そうにしているほど同情を引きやすいということで謙虚に行きましょうということでそっちの方が許されます。あと分析麻痺症候群、人は選択肢が多ければ多いほど混乱します。いろいろ選べていいじゃねえかって思うかもしれませんが逆で少ない方が相手にとっては幸せです。バックトラッキング効果、これは相手の話にオウム返しをすることによって安心感や信頼感を相手に持たせることができます。しかしさっきの動画のようにやりすぎると嫌われます。両面提示の法則、進めたい商品や要求はメリットだけではなくデメリットも話した方が信頼してもらえますよ。いい面じゃなくて悪い面を言ってください。いい面だけだと怪しさが増してしまうので気をつけてください。勝ちサー効果、勝ちがテープレコーダーの再生ボタン、そこが要求です。その後のサーで理由を説明します。なので要求プラス理由を添えた方が成功率が高くなります。コピー取りたかったらコピー取らせていただけますかの前に急いでいるのでコピー取らせていただけますかっていう方が格段にいいですよ。ということでまたこのようなものがあったら紹介したいと思いますのでお楽しみに。じゃあ、すよ。